どうもこんにちは、中野敦です。それでは3本目の動画を撮りたいと思います。今日からはしばらく今まで運動してきた中でどこによく効くのかっていうのを分けて撮っていきたいと思います。今日は首こりをほぐす運動です。まず1つ目は椅子に腰をかけて片方の腕を背中を回して、逆側の背もたれを持ちます。そしてもう一方の腕は反対側の頭に沿えて斜め前に倒します。この体勢で30秒。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、21、28、29、30。次反対。こっちも同じように、反対側の背もたれを持って、もう一方の手で反対側の頭に手を添えて斜め前に倒す。これで30秒。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30。次は両手を耳に添えて息を吸いながら両肘を上げていきます。両肘を上げて胸を張って頭をこのように倒します。そして吐くときに肘を閉じて背中を丸めます。これを20回します。2回目。3回目。4回目。5回目、6回目、7回目、8回目、9回目。10回目、11回目、12回目、13回目、14回目、15回目、16回目、17回目、18回目、19回目、20回目、次は四つん這いになって、片方の手に分厚い本を敷きます。この時に肩の下に腕が来るように、腰の下に膝が来るように。そしてもう一方の手でこう肘を上げます。そして斜め前に伸ばします。これを20回20回します。4回、5回、6回、7回、8回、9回、10回、11回、12回、
13回、14回、15回、16回、17回、18回、19回、20回、反対も伸ばして、肘を斜め後ろ、できるだけ高く上げて、斜め前に伸ばす。これで1回、2回、3回、4回、5回、6回、7回、8回、9回、10回、11回、12回、13回、14回、15回、16回、17回、18回、19回、20回。それではまた後で投稿します。